ということで、今日は久しぶりに Get Ready With Me をね、やっていきたいと思います。で、いろいろとっていうか、ちょっとだけスキンケアも若干変わったのでやっていきますね。まずこれランコムのメイクシコスメ縛りの時に紹介したこちらのジェニフィックアドバンスト N なんですけど、これが、化粧水つける前につけることで浸透を良くしてくれるんですけど、ほんまに浸透めっちゃ良くて、ちょっと前までクラランス使ってたんですけど、これを使い始めてからこればっかりかも。ちょっともうなくてさ、もうスカスカない、ほとんどない、ほらもう出てこうへん最後の最後まで使い切りたい。もう今日で終わりかな。終わりだね、全部使い切っちゃった。今日はねすっごい晴れてて、今日もちょっと暖かいんで窓開けてるから、トラックの音とかめっちゃ通るからちょっとうるさいか。うん、これしかもめちゃくちゃいい匂いなんですよ。浸透も全然違うし、これ使い始めてちょっとこう季節の変わり目があって、こう乾燥する時期が来たなと思って、めちゃくちゃもう本当になんかあの大根おろしする何あの調理器具みたいな感じ、それぐらいにこう触るとザラザラザラってしてたんですよ。ザラザラっていうかもう手それるんじゃんってぐらいガチャガチャガチャってしてたんですけど、このランコムの美容液使い始めてから化粧水の浸透が良くなって、そのカサカサがだいぶマシになりました。それでもねやっぱちょっと最近肌の調子悪いんで、ちょっともう少し頑張りたいと思います。はい、で変わらずねエトボスのバイタライジングローションとバイタライジングクリームを塗っていきます。そう今日さ言うの忘れてた。今日何のために準備してるかというと、今日はね大事な大切な撮影があるので、それの準備をしていきたいと思うんですが、今日のメイクはね、前にインスタグラムでこちら上げたところすごく好評だったので、このメイクをね今日はしていこうかなと思ってます。でね、これ見てください。全部ネイル伸びちゃったけど、これコストコで買ったらネイルシールなんですけど、これいつやろ購入した3週間前ぐらいから つけてんのかな。だいぶ伸びてきちゃってるけど全然取れなくて、すごい頑丈なんです。ちょっと乾燥がひどいからこれですね、これ使って弁当させていきます。あー、鳥のさえずりいいわ。10月16日当日に鬼滅の刃見に行ったんですけど、もう未だに余韻に浸ってて離れない。あの煉獄杏寿郎に恋をしてしまったんです。ごめんなみのるくん、杏寿郎に会いに行きたい、会いたい。もう実際ここ1ヶ月2ヶ月ぐらいか使用してるランコムのまつげ美容液がこれなんですけど、これなんですけど、以前プレゼントでいただいて、これを使用し始めてから結構まつげにボリュームが出てきて、で長さもすごい出てきたなと思って、目がすごく黒くなったりとかもないかな。それは私は感じなかったです。早速化粧していきます。久しぶりに来ましたね、マックのストロボクリームピンクライト、これを使っていきます。夏の間結構マスクとかも使用してたので、今年の夏はこのストロボクリーム使ってなかったんですけど、やっと乾燥の季節が来たということでこれを使い始めております。こちらの鏡もね使っていくんですが、これね楽天市場で買いました。楽天ルーム載っけてるんで見てください。じゃあまずはおでこからですね、乾燥をするから、で目の周りにじむから使わないです。ランコムの UV エクスペールトーンアップローズ、日焼け止めの乳液とメイクアップベースが一緒になっている下地なんですが、すごい保湿力高くて、ランコムとマッシュフィールド一緒に使ってるんですけど、すごい相性いい。あの保湿が高くて滑りもいいので使いやすいです。このメイクブラシは、いろいろと考えて制作したサンプルなんですけど、楽しみにしてください。もう少しで出来上がりますんで、よし、こんな感じですね。塗っていきました。ストロボクリームの次にこれを使っていきました。はい、で、おでこは私はシミとかそばかすはほとんどないので、ランコムのファンデーションですねを使っていきます。ランコムのタイドルウルトラウェアリキッド O03 番を使っていきます。
これをクッションファンデのスポンジで使っていきます。かシカのクッションファンデのが一番いい。目元塗ってよし。はい、これこちらもよく紹介させていただいてます、ディープログラムのスキンケアファンデーションパウダリーオークル30番使っていきます。これは定番、カバー力もあるししっかり密着して乗ってくれるので、私結構パウダーファンデの中では一応シレベル、しかも色展開も結構ある。これ結構暗めなんですよ。ちょっとカメラじゃ伝わりにくいかな。でしっかり目の周りもパウダー塗っていきます。眉毛描いていきます。眉毛は濡らしたブラシです。今日はねしっかり眉っていうかちょっと角度のある眉毛にするというよりか若干平行意識してます。たまにはねそういう時もいいじゃん。てかギュテ君の時のメイクやばくない？ちょっとここにのせよう。こちらめっちゃ可愛いでしょ。前コラボした時にねギュテ君がメイクしてくれたんやけど、ほんまに可愛くて、もうこれをぜひ皆さん見てほしいです。最近だからその普段のメイクがカットクリースしてなくて、なんかイベントの時とかをこうパーティーみたいな感じの時カットクリースするけど、最近は普段ではしてないな。結構さしないメイクも盛れるねんな。てか多分今まぶたが非対称やからカットクリースするとおかしくなっちゃうんですよね。それでちょっとできないって感じかも。これ誰編集するかわからんからやめて、やめて猛獣や猛獣。いってらっしゃい、頑張ってね。それで眉毛をちょっと濡れて、最近こういう感じの眉毛も描いてます。眉毛あのアイメイク結構濃いとかカットクリースするときは眉毛の角度つけるんですけど、そうじゃないときは結構ちょっとこう角度をあんまりつけない眉毛を描くようにしています。その時その時で分けるって感じかな。でちょっとだけ眉毛のラインを引きたいのでカロミのリキッドアイライナーを使っていきます。カロミアイライナーはめちゃくちゃ愛用してる。カロミの美容液、まつげ美容液もちょっと使ってみたいなと思って、まあ、ランコム使い終わったら一回使ってみようと思ってます。めっちゃちょっと使ってみたい欲がすごくて、アイラインもすごいいいですしマスカラもめっちゃいいから気になる。眉毛できたらアイメイクいきます。で私今ねアイメイク入る前にアイプチをしてて、本当はねアイプチしたくないんですけど、左目と右目が今左右非対称なんですよ。でだいぶダウンタイムも収まってきて、だいぶ右とほぼ同じぐらいになってきたけど、やっぱ、メイクをすると結構差が分かれちゃう、差が分かっちゃうのでアイプチを今してます。で、このアイプチが結構おすすめなんですけど、まあドン・キホーテとかでもよく売っててついつい買っちゃったんですけど、ルドゥーブルの二重まぶたの折り式タイプですね。これを使ってます。でアイシャドウまず塗る前に二重を作っちゃいます。もうでも早くこの生活終わりたい。結構ね二重これで時間取っちゃうから、でアイメイクのそのアイプチの雰囲気を消すために結構仕込まないといけないんで、で、ここで手持ち扇風機で乾かします。時短時短。乾いたなと思ったら一回ちょっと指で押さえて、はい、二重できました。一発目でこんな感じ、こうすると目が左右対称になるかなと思って、最近こんな感じでアイプチをしてます。クリオの02番使っていきます。まずはこのカラーから使っていって、じゃあ馴染ませます。この後に、MAC のエクストラディメンションスキンフィニッシュボストモダニストピーチまぶたにのせます。結構ハイライトをこういうアイフォールに塗るとめちゃくちゃ綺麗になるんですよ。でこの目頭の部分、鼻の筋と
目頭の間に光を入れることでこことここに凹凸が出るから骨格が綺麗に見えます。彫り深くも見える。結構こうやって解説しながらメイクするの久しぶりかもしれん。うん、 OK です。でここでパールパーッと塗っていきます。ちょっとだけパール足してぼかす、指で境目の部分をぼかすように明るいアイシャドウを塗るとグラデーション苦手な人でもすごい綺麗にできるから、ちょっと境目の部分を指で強く押す感じで塗ると結構綺麗なグラデーションになるんですよね。なんかブラシを使わなくても指でぼかしちゃうみたいな、くるくるくるみたいな感じでやっちゃうと綺麗か。でパールとかラメがそのなんていうんですか、ムラになったところを綺麗にうまくごまかしてくれるんですよね。だからラメパールは欠かせない。アイプチの結構跡が残ってるんです。私これすっごい気になるタイプで、それが嫌やからラメとかパールが細かくてすっごいツヤツヤしてるものとかをこのアイプチの上に乗せてあげるとアイプチ感がなくなって結構ごまかしが効くので、私はこれそれをよくやっています。こういうアイプチのところにアイシャドウを乗せるとアイプチのところだけツヤツヤしちゃって不自然なんですよ。だからそれをごまかすためにラメを乗せる。そうすることでこうアイプチ感がなくなるというか、単純にラメを乗せてるだけに見える、目に見える、まぶたに見える。それをこの目頭の方まで乗せる。そうするとちょっと海外っぽい感じのメイクにもなりつつ、あのアイプチの不自然さを防いでくれるって感じです。どうなんやろうな、分からんけど私はこれ結構ありやと思ってやってます。はい、で次はちょっとここに深みをもう少し出したいので薄めの、まあ、ベージュぐらいの色ですね使ってクリスの部分にラメ入れたんですけど、そこの上を避けてもう一度ふわーっとのせていきます。そうすると目に深みが出るんですよね。やばい、ゲットレディービズミーやのに超解説してるわ。いいかな、大丈夫か大丈夫かね。はい、マックのスモールアイシャドウブージーベイブを目尻にのせます。結構なんていうのかな、カットクリースとかしてなくてもこう外国の女の子みたいなちょっとこうねそういう雰囲気になるメイクっていうのがやっぱ目尻にしっかり濃いアイシャドウを入れるって感じかも。全体にのせるっていうか目尻に入れ濃くちょっと入れるっていうところでこうあの雰囲気を出せるかなって私的に思うので、目尻は極力濃く色をのせています。目の幅を広げようと思ってラインを長く引くと不自然になるんですけど、アイシャドウとかをちょっと気持ち目の幅よりこれぐらいね、だいたい1センチぐらいオーバー目に塗ったりすると、ここの範囲が狭く見えるからデカめ効果もあって、ここの頬骨もちっちゃく見えるから結構おすすめです。ヒロインメイクのカールキープマスカラベース、こちらを使っていきます。これねめちゃくちゃおすすめ、ヒロインメイク本当におすすめで実は愛用中でございます。で下地も結構しっかりしてて塗りやすいので、下地もヒロインメイクのものですね。はい、じゃ次ですね、ヒロインメイクのロング&カールマスカラアドバンストフィルムを使っていきます。はい、こちら本当に神です。すごく伸びるので、なので最近ねもうマスカラだけで化粧することもよくある。もう松葉落ちてきてるから何とも言えへんけど、ちょっとすごい上がる。すごいでしょ、本当にすごい、おすすめめちゃくちゃすごい。次アイライン引いてきます。先ほど紹介したカルミですね、このアイライナーを使って目頭の部分にアイラインを入れた後、目に沿って入れるというよりかはこのまま平行に入れる。最近のやり方、平行にというかちょっと外して入れるって感じだね。で目頭もくの字に描くというよりかはこの毛孔ひだというか目頭の部分を沿うように塗る。最近私丸い目頭の方が好きなんですよ。ふわっとまぶた、下まぶたにのせました。でもう少しラメ感ものせたいのでクリオのこの2色ですね、これを重ね付けしていきます。煉獄さんに会いたい。で次下マスカラなんですけど、下マスカラはデジャビューのちょっと上これつきっぱ
話や。これがですね、めちゃくちゃ細いマスカラになってるんですよ。なのでこれを使っていきます。これでねやるともう細かいところもめっちゃ綺麗に塗れる。でデジャブのねこのねマスカラねダマできにくくていいね、めっちゃいい感じ。細いねまつげをね綺麗に絡め取ってくれる。絡め取る？まつげの毛に沿って綺麗にマスカラが乗ってくれる。そう、それが言いたかった。こんな感じですね。下まつげも綺麗に塗れました。オッケーです。できたできた。よし、次つけまつけてきます。まつげつけて、次本当に最近私がやってることがあって涙袋を描いてるんですよ。最近これはちょっと本当に久しぶりに描くというか、なんかそのカットクリースをしてないからこそちょっとだけ気持ち入れてる。グラムメイクとかでは涙袋の中消すぐらいの勢いでやるからやらないんですけど、ちょっと愛らしさを残したくて最近はその涙袋を入れてますね。だから前のインスタグラムのあの写真も結構ぷっくりしてると思うんですけど、あれも涙袋を描いてる。でちょっとだけ目頭にクリオのラメを入れて、にじか、あ、じゃあ目頭か。よし、早速ファンデーション塗ってこう。はい、ストロボクリームのピンクライトですね。これ塗っていきます。123123 3 3 3、太陽がいい感じ。結構しっかり保湿もされてる。ランコムの下地も一緒に塗っていきます。ランコムの下地は本当に少量でいい、じゃないと本当伸びもいいし結構白くなっちゃうから少量でいいかなと思います。でランコムのファンデーションを一旦塗ってから、マーシュフィールドのファンデーションを続けて上から重ねて塗っていきます。ランコム正直ちょっとワンプッシュ多いねんな。よいしょ、はい、ファンデしっかり塗っていきました。すごくない？ランコムほんまに神。でマッシュフィールドの SC クリームファンデ N12 番使っていきます。これをコンシーラー代わりに塗っていくので、まだあるのでここの部分にのせていく。でこの時指でなんかねやっぱのせれるようにね、クッションファンデのスポンジ紙なんですよね。で最近ピコトーニングかをやってて、結構そのカンパの部分とか薄くなってきて、ファンデーションをそんなに厚く塗らなくても綺麗にやっぱカバーできるようになってきてる。やっぱりね肌の調子悪いな、季節の変わり目か知らんけどピタッとなんか乗りにくいっていうのかな。ノーズシャドウ塗ります。もうこれはね聞き飽きてるぐらい、ケイトのねパウダーファンデにちょんってのせたらカーブするように、でこっちにピュッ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 ってこんな風に伸ばしていく。こうまっすぐ塗っちゃうとどうしてもノーズシャドウ塗ってる感出ちゃうから、こっちになじませるように、下になじませるようになると綺麗な山ができるので立体感が出ます。あ、さっき紹介した MAC のエクストラディメンションスキンフィニッシュのハイライトを塗っていきます。これをまず鼻の先に入れて、次こことこことあ、間違えた、練り込むように塗ると結構ピタッとくっついて綺麗になります。練り込むように塗る、ふわっとのせるのも可愛いけど、やっぱ練り込んだ塗り方は結構密着して綺麗なのでおすすめです。顎下も塗って最後チーク、また最近使い始めてる 3C のもう見えないんですけど、このチーク、このチークとしか言えへん、ちょっと調べて貼っときます。あるんかなまだ。これをね使っていきます。これ結構 2年前ぐらいのやつやんな、買ったやつやねんな。でこう斜めに入れるっていうか、ちょっとねちょっと高めの位置に入れる
このメイクはね、この辺こう、前までいつもこう入れてるんですけど、今日はこう頬骨に沿って U を描くように入れる。でもここにちょっとほら影ができて透けて見えるので、ここの部分はちょっとだけパウダーでカバーしちゃう。ちょっと変な塗り方にしすぎた。はい、 OK です。チークを入れて、ここの境目がちょっとおかしくなりすぎたので、今もともとのファンデーションのパウダーでちょっとぼかしました。はい、次リップ塗っていきます。まず塗っていくのが、MAC のパウダーキスリキッドリップカラーオーバーザトーブ、こちらを塗っていきます。まずはリップラインを引いてき、これリップライン代わりにしたいです。まず先にトッカーから囲みます。今回リップ2色使おうと思ってるんですけど、まず外側にはこの MAC のリップを塗ります。でちょっとだけこう薄めるように、こういう風に気持ちグラデーションにしていって、次外上か、気持ちオーバーめに塗ります。はい、オーバーサイズに塗りました。オーバーってそんなにオーバーじゃないけど、こんな感じでラインを引いて、で次なんですけど、これ 3C でちょっとドンキでね、新しく買ったやつ、これがね書いて、うわちっちゃー、何これ、134って書いてんの、 3C の134番かな、多分そうだと思います。めっちゃ小さくてほんまにこれ見えへん、ミクロすぎ。これをね中心から塗っていきます。2色使うことでリップに、唇に立体感を出していきます。OK です、完成しましたメイクで。これであと髪型はあの時結構ふわっとしてたので、ちょっとガーリーな感じの髪の毛に今日はしようかなと思ってます。じゃあ最後に、はい、こちらクラランスのフィックスメイクアップ、アフターメイクアップローションを使っていきます。はい、メイク完成しました。いやもうなんか全然ゲットレディーウィズミーじゃなくてごめんなさい、なんか一緒に準備しよう感全然なくて、なんか普通にメイク動画みたいになっちゃった。髪の毛巻いていきます。よいしょ。最近こういう太めのコテにハマってるかもしれないです。やば、窓開けたらめちゃ寒くなってきた。昨日ね、タラ焼いたんですよ、タラ。めっちゃ部屋臭くて、やばい。ほっほっ、めっちゃ車通ってる。はい、髪の毛こんな感じでふわっと巻きました。あの時ここまで巻いてないけど、結構ふんわりな感じですね。どうしよっかな、止めようかな、止めん方がいい、止めなくていいか今日は、これはこれでいいですね。はいはい、服着替えてきました。最近こういうブラウンのレザーにハマってます。で今日はね、あの撮影で気合を入れたいと思ってるので、かわいくけどかっこいいみたいな。今最近結構寒くなってきたんで、レザーね、これあったかいんですよ。でこれザラですね。でキャスケットザラです。なんかね最近こういう服好きやねんな。レザーのスカートなんですけど、これもザラなんですけど、実はこれロングスカートやって切りました。切っちゃった。案外こうやってやると可愛いなと思ったんで切って、でその下にブーツ履こうかなと思ってます。はい、ということで今回はですね、撮影前のゲットレディウィズミーでした。完全にメイクの説明の動画みたいになっちゃったんですけど、参考にしていただければ嬉しいです。それではまた皆さんお会いしましょう。バイバーイ。バイバイじゃん。行ってきます。